ブブジブ。はい、皆さんこんにちは。今日はなんかスーパーですっごいものを見つけたんで買ってきました。また菓子ばっかり食べてってやれるかもしれないけど、すごいと思ったんで買ってきました。じゃじゃ。これまん丸、まん丸じゃなかった、丸ごとスイカ。すごくない？ダッキンキャキャ。はい、これはよっちゃんイカを切り刻まずにそのまま串出しになってるやつですね。会社も一緒です。よっちゃんと書いてあります。丸ごとよっちゃんイカです。はい、ちょっと食べてみましょう。はい、それでは開けてみます。今日は開けようか。汚いよ。あ、よっちゃんイカの匂いがする。なんか懐かしい匂いが。はい、ではちょっと食べてみたいと思います。すごい。おーめやめて、痛い、ほんと痛い。いただきます。うん、うんうん、普通に美味しい。うん、汚い。イムムーなんでメーターだけ汚い。それ一番食べれんじゃん、あとの人。はい、こらこら、うーい、はい、やめて。はい、もう汚い。へい、もうアニメーションと汚い。やめて、怒る。やはい、ということで今日はカットよっちゃんイカと普通のねよっちゃん丸ごとイカ、まあ、ちょっとよっちゃん丸ごとイカを食べてみたんですが、はるくんがイカ嫌いということが分かりましたね。多分怖いんだと思います。で、ちょっと生きたタコを買ってくるという企画をちょっと企画しているので、はるくんとタコ、生きたタコの戦いがいつか見れる日が来るかもしれません。まあ、ということで丸ごとよっちゃんイカでした。また見てね。バイバーイ。美味しかったよ。